その恋愛状態って結構そのこっちあのちょっと非道的な方ですか。なんかあの受け身受け身ですか。受け身受け身で。对，他是要被动的类型。那请问一下，如果说过来的男朋友想要追求她，他觉得说要什么，他需要对方用什么样的方式？来追求他，啊、嗯，もしある男性が朝倉さんとは付き合いたい、付き合いたいっていうのならあのどのようなあのその行動が一番好きですか？手段、手段、美味しいご飯に連れて行く、連れて行くとか、あの、他说希望对方可以带他去吃。很好吃的餐厅这样子，因为他本身很喜欢吃美食。那请问一下，第一次他来到台湾啊，有没有挑战过什么样的美食？除了小笼包之外，那你啊这边的可以这样。你说有想要挑战的吗？对，挑战したいグルメ。とりあえず小籠包はベストワンだって聞いてるので食べたいのと、あとなんか挑戦した方がいい食べ物があったらぜひ教えてほしいなと思います。例えば台湾はその臭いの揚げた豆腐があるので、それちょっと何て言うんですか、その、あの味はちょっと納豆みたいな。チャレンジ大事ですからね。ちょっとその臭いものを食べてみようかなと思います。他说呢，有听说过小笼包是非常推荐的，所以是第一名。但是他说呢，有听说过这个臭豆腐臭味非常厉害，那他也想要挑战看看这样子。那他能不能模拟一下，就是如果男生要喂他的时候，他会有什么样的表情？もし、あの。男の子にあの食べ物を食べさせるその時 の、 あの表情とか、ちょっとその真似をしてもらいますよ。はい、どこで？あ、安心で。あ、自分はといない。はい。はい。いやいや、食べさせる。食べさせられる。あ、なるほど。はい、安心。これはなんだ。この感じで大丈夫ですか？